どうも、皆さんこんにちは。いつまでもダラダラとゲームしてたい中根人、エルザです。今回は復刻できているアルゼンチンについて、ガチャを引くか迷っている方向けに解説をしていきたいと思います。特にジェイドと役割が被る部分がありますので、ジェイドと比較してどんな違いがあるのかを中心に見ていきたいと思います。今回の話をしていく上で判断材料になっていくアルゼンチンの性能はこちらになります。攻撃力は3000弱で、会心率は 54%、会心ダメは 133% となります。公園水は銀河鉄道の夜に、異物はチャンピオンとグラモスのセットにしています。靴は速度型になりますね。それではこちらのアルジェンティでジェイドを比較していきたいと思います。それでは虚構叙事の安定感について話をしていきたいと思います。安定感の比較としてなんですが、大きく3つですね。まず、オートの場合ならジェイドが有利っていうところです。オート戦闘に関してはジェイドの方が安定感は高かったっていうのがありますね。これにはアルジェンティの仕様があるんですが、アルジェンティは必殺技のタイミングっていうのが非常に大事です。これがオートだと狙ったところで使わないっていうことがよくありますので、このタイミングがずれてオートならジェイドの方がダメージが出やすい、クリアしやすいっていうのがありました。続いて2つ目です。手動ならそんなに変わらないっていうところですね。手動だった場合ならアルジェンティの必殺技をうまく使うことが可能ですので、先ほど言ったタイミングずれってものはなくなります。実際にオートで戦闘した時と手動でした時はポイントに1万近くの差がつきましたので、手動だとかなり効率はいいのかなと思います。3つ目は弱点次第で変わるってとこです。今の虚構叙事に関しては接待されているっていうのがありますので、それぞれクリアにしやすさはあるなと思います。弱点なしだと2人とも厳しいのは変わらないっていうとこですね。まあ強いっちゃ強いんだけどっていうところになります。でアルジェンティに関してなんですが、実装されてから過去虚構叙事を何度もクリアしてますが、アルジェンティでクリアできないってことはそんなになかったです。むしろアルジェンティだからクリアできたってことは多々ありましたね。また必殺技が主軸か味方主軸かの違いになりますので、2人の強みというところではちょっと違う性能を比較するところになります。また安定感に関してはこの2人で比べるとそこまで差がないなっていうところになるんですが、他のキャラよりは圧倒的に高いっていうのはありますので、アルジェンティもなかなか強いんではないかなと思います。続いて編成について比べていきたいと思います。アルジェンティとジェイトでは編成の考え方が違いますので、ここについてはかなり大事かと思います。まあ強く使う上ではっていう考え方ですね。まずアルジェンティから見ていきたいと思います。まず編成の考え方なんですが、とにかく必殺技を最高率で回すことを考えて編成を組みます。アルジェンティに関しては自身で火力を出す必要がありますので、会心、速度、攻撃バフが欲しいところとなります。その他にアルジェンティに関しては常に SP を消費したいっていうのがありますので、 SP を常に維持できるキャラが欲しいっていうのがありますね。この3つの条件が編成を組む際に欲しい要素となります。それを合わせた時に相性がいいキャラの傾向としては、花火、頬、テイウン、ルアンとなります。まあ、花火に関しては相性が最適であるため、サポーターとしてはかなり強いかなというところですね。まあ、欲しいキャラというところです。頬やテイウンで火力と EP 効率を上げたいというのもありますね。この2人いるだけで火力も上がるのはもちろんなんですが、 EP 効率が全然変わりますので、必殺技の回数に影響を与えてきます。火力を伸ばすだけならルアンを入れてゴリ押しするっていうのもいいですね。削陣値がアルジェンティは低いっていうのがありますので、ルワンで底上げして相手の動きを止めるとか、そういうことをするとより強く使えます。また自身で火力を出せるので、とにかく強いバフも取得させるのもありですね。この他のメンバーで言うならロビンとかですね。 SP 緩和の部分ではカンアとかも相性がいいです。続いてジェイドの編成の考え方です。編成の考え方としては、全体と追加攻撃があるキャラが欲しいところです。またジェイドに関しては回心率を自分で盛ることができますので、攻撃バフが欲しいっていうのがありますね。その他にサブアタッカーとしてジェイド自体を運用しますので、メインアタッカーが欲しいところとなります。この編成の考え方でいくと、相性がいいキャラの傾向としては姫子、ジン、ヘルタ、アルジェンティが相性が良くなってます。とにかく全体攻撃持ちのメインアタッカーと組ませるのが強いっていうのがありますね。また基本アタッカーだけで火力が出せるのも大事なところです。ジェイドはあくまでサブアタッカーっていうのがあるからですね。またジェイド自身の効率を上げるのであれば、追加攻撃によって七草の獲得をカバーできるっていうのも大事な要素です。敵一体に依存しますからね。なので拡散以上の攻撃か攻撃回数が多いアタッカーっていうのが一番いいところになります。まあこの他にケイリュウとかそういったキャラも相性が良かったりしますね。
性能の違いっていうところがあるんですけど、それぞれ編成について見ていくと違いっていうのがありまして、アルジェンティに関しては自身で火力を出すのでメインアタッカーの運用になります。ですがジェイドに関しては味方のメインアタッカーが火力を出しつつ自分がその恩恵をもらいながら追加攻撃をするというサブアタッカーの運用となりますので、ちょっと仕様が違うんですよね。メインとサブでは考え方がそもそも違いますので編成にも大きな差があります。またアルジェンティに関しては自身の能力に左右されますので、育成次第では強く使うことっていうのはできます。逆言えば弱くもなるってことなので結構左右される部分ですね。でジェイドに関しては味方の育成も大事になりますので、自身の強化をしつつ一緒に組ませる味方もしっかり育てるっていうのが大事になります。編成を組む上ではこういった違いがあるっていうところです。続いてキャラの汎用性についてです。アルジェンティとジェイドに関しては虚構女児以外でどうなのかっていうのも大事な要素かなと思います。こちらを比較していきたいと思います。まず1つ目、正直なところ使用場面の差はないという感じです。まあ、ずっと使ってますがジェイドアルジェンティ使い続けてて、なんかそこまで使用場面の差はないなっていうのが本音ですね。基本的には敵の数が多い虚構女児などのシーンに限られるっていうのが原因です。また光の明確な差としてはそこまでは役割としてないなってとこですね。続いて2つ目、裏庭ならアルジェンティの方がちょっといいかなっていうとこです。まあ、アルジェンティの方が単体火力が強いっていうのもありますね。必殺技のバウンド攻撃とか本当火力は高いですからね。このこともありジェイドよりかは裏庭などの使いやすさっていうのはあるかなと思います。続いて3つ目はジェイドも弱点次第っていうとこです。先ほどアルジェンティは裏庭ならいいっていう話もしましたが、ジェイドに関してはメインアタッカーの弱点属性がつけるのであればそれなりに汎用性はあるっていうとこです。ただ本人の火力ではないっていうところになりますので、まあ、運用として考えると汎用性はやはりアルジェンティの方があるのかなっていうところですね。ただここで話をしてますが、裏庭とか末尾に関して全くクリアができないっていうわけではないです。特にアルジェンティに関してはクリアはできないってことはないですね。むしろクリアできます。ただし最短クリアっていうのを考えたときにどうしてもラウンドが重なってしまいますので、そういった面では合格ラインになかなかいけないなっていうキャラ性能とはなってます。まあ、正直トツとか光炎水をつけてれば火力は上がるんで、まあ、そういったところも差が出てくるかなとは思いますね。それでは最後です。アルジェンティのガチャに迷ったらということで、同じ役割のジェイドと比較して判断するならというところで3つ話していきたいと思います。まず1つ目、虚構女児の視点で考えてみたときということなんですが、手動であればジェイドにも負けず虚構女児の適性は高いなっていうのがあります。過去の経験の話もしていくと、まあアルジェンティについては虚構女児がクリアできたことは多々ありました。てか入れておいてよかったなというのが正直なところです。もちろん弱点属性がつける前提というところはありますが、キャリー編成なのでご利用しができるのが強いんですよね。ただジェイドと比べるとその手軽さですね、そういったものがアルジェンティを引くかどうかっていうところで考えるとちょっと厳しいかなっていうのも正直あります。どうしても手動でやらないといけないところがあるので、敵の動きとかに合わせる必要があるんですよね。それに比べるとジェイドに関してはオートでガンガン回すだけでいいので、なんかその手軽さっていうところではジェイドの方に軍配が上がるかなっていう気はしてます。もちろん強いんですけどね。続いて2つ目です。編成の組み合わせなどを見てみるとっていうところなんですが、まあ理想の編成でないと火力が出ないので難易度が高いっていうのがあります。先ほど紹介した編成のメンバーですが、大体星5の編成ですよね。特に花火ここに関しては復刻待ちっていうところになってますので、なかなか組み合わせとしては難しいと思います。まあ、その他にアルジェンティに関しては一応星4の帝運とカーンをはじめとして組みやすいキャラはいます。今の難易度をクリアしようとするとどうしても花火とか頬が欲しくなるんですよね。いるいないで全然変わります。でメインのアタッカーがいればどうにかなるジェイドと比べると手軽さという面では揃えるのが大変っていうのがありますね。まあ、すでにバッファーが揃っていれば逆に言えばアルジェンティの方がいいなっていうのはあります。まあ、その編成使えるんでジェイドもより強化されるんですけどね。この辺りちょっとバランスが難しいなと思いますね。それでは最後、汎用性の違いです。これについては強いて言えば弱点属性次第というところです。正直他のコンテンツはクリアできないわけではないです。ですが少ないラウンド数でクリアが求められた場合、どちらとも相性が悪い部分がありますので、どちらも上とは言えないですね。正直同じぐらいだなと思ってます。ただしジェイドはアタッカーの弱点属性次第では火力が出せる幅が広がりますので、その点はアルジェンティより上かなと思います。
ただ物理特化の場合はアルジェンティ入れて必殺技回した方が強いので、そういった場面ではアルジェンティの方が上にはなりますね。ほんと弱点属性次第っていうのがあります。まあ、汎用性が高いかって言われるとちょっと微妙なところですね。でアルジェンティのガチャに関してなんですけど、まあ、この3つの要素を見た時に個人的に感じたのはジェードよりかは優先度が下がるというところになります。物理弱点をつけるアルジェンティをわざわざ引くかって言われるとちょっと難しいなと思いますね。それだったらジェード引いてヘルタとかメインアタッカーをうまく使いましょうっていう風になるので、まあ、ジェードよりかは優先度が落ちるなと思います。なので手持ちですでにジェードを持ってるんだけどとか、そういった場合はアルジェンティを引くのはありかなと思います。ただ物理に関しては次のバージョンで物理アタッカーの壊滅が来る予定ではありますので、まあ、ここを見て判断するのも大事なところかなと思いますね。結構楽しみなキャラが来ますからね。ということでご視聴の方ありがとうございました。このチャンネルでは今後も好きなゲームの解説やライブ配信をしていきます。引き続き動画もアップしていきますので、応援してくれる方はチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。